お家到着なんだな。浮いて。よくしょ。どうしようかな。どっち行っちゃおうか。どっち行こうか。また置き場所忘れてきて。お家到着です。おやつタイム。寂しい単身赴任親父のおやつタイム。岡山県の方ではあの黒豆っていうか黒大豆の枝豆とか茶色の大豆の枝豆とか食べる。まああのお豆腐とか納豆とかそんなに好きじゃないとか言うけど、実は枝豆が熟すと大豆になって、それを発酵、まあ、腐らせることな。まあ悪く言えばな。発酵させると、なんだ、納豆になるぜ。だから、まあ枝豆と納豆は同じ種類なんだ。そうそう。まあだから、まあその枝豆の前がもやしなんだな。もやし。そうそう。もやしが枝豆になって、で、大豆になって豆腐になったり納豆になったりおからになったりするんだね。そうか、豆って結構使えんだよねって言ってる。あ、そういやら最近な、豆を使ったなんだっけ、大豆のな、皮っていうか、まあ豆腐作るときに、まあ牛乳でもすごい煮立たせると上に膜があるじゃん。あれはホエって言うんだけど、まあ豆腐作るときもホエが張るんだよね。で、ホエっていうのはまあ京都の方じゃ高級料理で、湯葉とか言うんだな。湯葉料理って言うと結構高級料理なんだけど、まあ豆腐職人にとってはもう捨てちゃうもんっていうから、湯葉もうちょっとあの余ったもん、豆腐作った上ばみに貼った膜だから、あれホエが貼ってんだけど湯葉って言ってな。だから豆腐工場では湯葉がたくさん余るんだ。でもその湯葉をあの、なんていうかな、土壌改善に使えるらしいんだ。なぜかな。牛乳の膜を張ったような大豆板が、あの豆腐板があれで、あの土壌改善になる。土壌改善になる。どこまでなるかわかんないんだけど、あれ。ガソリンスタンドの跡地とかっていうのはなかなか買い手がつかないから、土地を売るのにだいぶ値段が安くなる。まあ、あのガソリンスタンドっていうのはガソリンの成分が染み込んでるから、ベンゼンっていって、まあ、あの塗料とかな、あの塗料塗装業の人たちが使うんだけど、まあそういうのに近い成分が土に染み込んでるから、その土を改善するっていうのはかなりもう土ごとだいぶ深く掘って、あの入れ替えなきゃダメなんだけど、その土を改善するのは湯葉をまで、湯葉、まあその大豆のいわゆる捨てちゃう部分ね、あのホエをあの混ぜると意外とあのガソリンスタンドの跡地が改善しちゃって、あのまあ畑にできるかどうかは分かんないんだけど、結構土壌改善になるらしい。でまあこれ失礼な言い方なんですけど、失礼というか申し訳ない言い方なんですけど、日本人はよくあの原子力爆弾に被爆したのに長生きだっていう説に、味噌汁を食うから、味噌汁って大豆から作るじゃん、まあ豆からだな、味噌って作るから、大豆から作るからっていう、まあそういうなんていうの、あの
体がちょっと汚染物質に汚れてても、もしかしたら浄化してくれるっていうか、どっかでフィルターの役目とか、まあそういう老化してな、悪い部分を、悪い部分を出して栄養は体に残すとか、なんかそういう作用があるのかどうか知らないけど、まあ土の部分ではあるらしいんだな。あの、ガソリンスタンドの跡はな。だから原爆に被爆したかどうかっていうのはわからないんだな。わかる、原爆に被爆した人が意外と長く、ご長寿の方も、まあ、苦しい思いをしながらでもいらっしゃるってことはどうなのだろうと思ってな。近所にお肉屋さんがあって、ね、でなかなか肉買うほどお金ないなと思ってたら、よく見たら焼き鳥1本が1本ずつバラで売ってくれるらしくて、何個使ってたっていう。でまあちょっとこれをオーブンレンジで温めて、あのちょっと食べて、唐辛子とかも塗りたかったんだけど、俺はこの、なんていうの、あの、お刺身のパックについてたスーパーのやつのような、このわさびを焼き鳥に塗って、これ塩味だから、し、あの、タレで。塩焼き、塩の軟骨をこれからいただきます。